こんにちは、はじめまして。いろいろお世話になります。私は呼ぶでと申します。本日自己紹介させていただき誠にありがとうございます。私は2025年3月にムーベン高校を卒業しました。今現在はシンガポール交友国立工科専門学校で短期整理を組み立て専門を勉強しています。自動車整備に関係がある短期価格も整備の授業も含まれています。高校生時代からでも日本語を勉強しました。2023年7月に JIBT アニューを合格しました。夏休みに母親の印刷企業に手伝い仕事をしました。特に制御管理、在庫管理など顧客のビジネスにおいてもっと重要な部分を伝えることです。ミスは許されません。若いうちにそんな経験でしたので、まだ会計というバックオフィス業務を支えると意味では自立でなくてもお客様をかけながら支えたいという思いがあります。日本の自動車整備会社でその知識と経験を生かしてサービスを継承するときに問題がないか隅々まで継承することを丁寧さと顧客様にお客様に対する交換支援が必要と考えて問題なく作業を頑張ります。チームメンバーにここをこうしたらもっと良くなるよとアドバイスをしたり相手いう時間にメンバーの担当干渉の作業を手伝ったりもします。私は人の面白いという単純に対する素敵な評価を持っていきたいです。八戸こういう大学の自動車整備インターンシップ留学プログラムを経由して自動車整備特定技の1号まで絶対合格になるように頑張ります。長期日本で作業様が知られるように会社のルールやマナーやルールを守って特定技の2号まで働けるように頑張ります。記者へ応募させていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。